にもちゃん、今日は上半身だけ？にもちゃん、ねえ、今冷房かけてあるからこっちに来ればいいじゃん。涼しいよ。にもちゃん、にもちゃん、こっちのが涼しいよ。涼しい。にも、あんたそうやって無視し続けてるね。にもちゃん、にもちゃん、にもこっち向きなさい。にも、全然ダメだね。